りあえずはほっとしてます。展開的にはもう宮田選手がコントロールしてっていった感じだと見えたんですが、アンディ選手どうでしたか？思ってた以上にその寝技に対応してたっていうか、技術的なことよりも最初三角入った時に多分落とさないと多分タップしないんだろうなと思ったんで、はい、もう寝技に持ってったらもういけ意外とって感じだったんですか、澤選手？もう寝技持ってったら絶対負けないと思ったんですけど、負けるとしたらそのノックアウトされるなって、それはもう分かってたんで、緊張感はある試合、自分の中ですごい緊張感ありましたけど、相手はやっぱり多分怪我してると思うんですけど、音鳴ってたんで、はい。宮田選手の試合、プランというか通りにはいった感じだったんですか？はい、よく言えばジャーマン出したかったですけど、そのちょっと余裕がなかったです。ありがとうございます。お疲れ様でした。